はい、皆さんこんにちは、こんばんは。きたきたです。今回もモンスターハンタートライ G の実況を行っていきたいと思います。前回、ついに上位クエストを望みまして、ロワルドロス足を狩猟してきました。で、今回もまた上位クエストを進めていきたいと思います。今回はもう装備も、決めて装備した状態から始めました。ちょっと前回、いろいろちょっと編集や撮影などいつもよりちょっと多めになっていたので、今回はちょっと軽めにということで、ちょっとはしょりながらこうお見せしていきたいかなと思っております。で、今回装備なんですが、ハプルシリーズですね。こちらで行こうと思っております。そして武器がソニックイーターですね。ウィンドイーターから、素材、鉱石や、あと、今回は深度イワシも必要になったので、ちょっと火山で釣ってきて、素材を集めて、ウィンドイーターを強化して、ソニックイーターにしてあります。で、スキルなんですが、今回は、このような状態ですね。もともと食事、早食い、納豆、あと、対泥対雪ですね。これが、ハプルシリーズにはついていました。そしてあと腹減りがついていたので、これを装飾品で、相殺してマイナス8にしてあります。あとは、今回ですね、望むクエストで、ちょっと必要になるだろうということで、肥やし玉名人を5隻と、装飾品で付けてあります。あと残ったスロットで体力20まで付けてあります。これは、上位に入ったということで、ちょっと秘境探索もしつつクエストを進めたかったので、体力をあまり気にせず猫飯を選んでいけるかなと思って、一応これは付けておきました。今回はこの装備でいきたいと思います。ちなみにもう村クエの、そうですね、今回クルペッコアシュに行こうと思ってたんですが、もう村クエはクリアしてあります。そしたら会話が出たので、ちょっとこれだけ見てから行こうかと思います。はい。よう、お前さんか。このところ夜のモガの森から独特な鳴き声が聞こえてくるようになった。あれはおそらくクルペッコアシュのもの、どこかに巣でも作ったのかもしれないな。ということで、クルペッコアシュが出たという話ですね。ちょっと、これは読まずにはしょっていきます。そうですね。で、前回お見せしてないと思うんですが、結構村人の納品依頼もちょこちょこと出てきていますので、その都度クリアしていきたいかなと思っております。モガの森も夜行けるようになりましたということですね。これもそのうちまた資源集めだとかに、資源ポイントですね、集めとかに行きたいなと思っております。では、港の方へ向かいます。はい、では、やっていきます。今回は先ほども言ったように、こちらですね。クルペッコアシュ、臨んでいきたいと思います。では、やっていきます。はい、いました。では、やっていきます。今回、クルペッコアシュですが、クルペッコアシュ自体は、問題ないかと思います。問題は、このクルペッコが呼ぶモンスターが問題ですね。ですので、
そちら後でお見せできるかなと思います。もうご存知かとは思うんですが、やっていきます。ちなみにクルペッコアシュは、電気ですね、雷属性になっています。あと基本的に原種と動きはそこまで変わらないかなと、ちょっと違う動きもするんですが、そこまで変わらないとは思いますし、正直ロワルドロスアッシュと比べても攻撃力もそんなに広く高い印象もないので、そんなに大変ではないかなと思います。あとこれがアシュ動きとして追加されましたね。このなんていうか気絶攻撃ですか、それがあるので、そこだけ増えたかなという印象です。で V 破壊の場所もそんなに変化はありません。両翼とくちばしですね。くちばしが壊せますので、壊せれたら壊したいとは思うんですが、それよりも意外とクルペッコアシュ、クルペッコもそうなんですけど、意外と羽とか硬くてですね、ダメージが通らなくて時間がかかる印象があるので、どっちかというとそれを優先させて、なんていうか V 破壊を優先させると時間がかかりすぎてしまうので、ちょっと今回は V 破壊よりも攻撃を優先させてやっていきたいかなと思います。ついでに V 破壊できたら嬉しいかなという感覚でやっていければと思います。本当はくちばしとか壊して素材くちばしとか欲しいんですが、あと火打ち石も、火打ち石じゃないですね、電気石ですね、アシュの場合それも欲しいんですが、ひとまずはあまり気にせず狙っていきたいかなと思います。なのでそこまで気にしなければ、 V 破壊あえてこう狙っていこうとしなければそんなに苦労もしないんじゃないかなと思ってはいます。あとはちょっと早めに倒したいなというところですね。そこがうまいこといけばいいかなと思います。できればあとそうですね、今回のカプルシリーズなんですが、正直作るの意外と苦戦しまして大変でした。羽が1個壊れましたね。よし、ではやっていきます。先ほどの話の続きなんですが、ハプルシリーズ意外と大変でしたという話でしたね。でやっぱり意外とですね、爪とかが手に入らなくて大変でしたね。最初捕獲じゃなく普通に倒して腕を破壊して前足を破壊しながらやっていたんですが、そうするとですね、かなり大変で全然爪が手に入らなくて大変だったのと、あと意外とオルタロスですか、あれの素材も必要だったので、その素材集めでクエストをやって、ひたすらクエストをやってやっと作ったという印象ですね。なかなか見た目も悪くはないですね。ちょっとなんかあれですよね、近未来的な装備ですよね。
ちょっと見た目、そうですね、お店詳しくしてないんであれですけど、ちょっとどっちかというと近未来的な形がする印象ですね。ちょっとハプルにしては思ってたのとは違う印象でしたね。ひとまずただスキルとかもまあなんかそこまで狩猟に役立つかっていうとそこまで使えるスキルでもないかなという印象ですね。もうちょっと便利なスキルがいろいろついててくれると嬉しかったかなという印象は正直あります。あれなんかあれですね、なんか変なのが来ましたね。ドスフロギーですか。あら、もしかしたら港区へロブモンスターが違うんですかね。間違えました。貴重な小石玉が。でも使わないかもしれないですね。ドスフロギーくらいならまあ一応使っておきましょうか。小石玉せっかく小石玉名人つけてるので、ちょっと今動揺してます。本当はもっとなんかやばいモンスターが来るつもりで臨んでいたんですけど、これなら意外と港の方が楽かもしれないですね。やつが来ないならっていうことなんですけど、どうですかね。まだ種類いろいろ呼ぶかもしれないですけど、全然その辺調べてなかったので、なんか港と村クエの違いとかもそこまでわからなかったんですが、意外とあれですかね、港は意外とランダム要素が強いんですかね。クルペッコの呼ぶモンスターに関しても。それだとまあ正直助かりますね。まあイビル女王村クエでは呼ばれたんですけど、まあそれもそれでお見せできれば楽しかったかなとは思うんですが、今回はそしたらちょっと楽をさせてもらえそうですね。いや正直あれですよね、イビル女王を呼ばないクルペッコなんてただの派手な鳥じゃないですか。鳥ですね。もうそんな程度ならもう全然リラックスしてやれそうですね。よいしょ。そしたらまあちょっとくちばしを狙っていってもいいかもしれないですけど、まあただ今回はじゃあまあできるだけ早く狩猟完了していけるように頑張りたいかなと思います。はい、ではやっていきましょう。やっぱりあれですね、チャチャの能力で他のモンスターも探してみましたけど、ドスフロギーくらいしかいなさそうですね。それだとそんなにもう
頑張って戦う感じでもないかもしれないですね。いやー、なんかちょっと拍子抜けというかしてしまって、若干くちばしも壊れましたね。もうなのでそんなに苦労せず倒せそうですね。まあ体力が多い港とはいえ、ここ最近はまあ装備もきっちり整えているので大丈夫そうですよね。まあ問題はなんですが、今後の話をしますと、問題はあれですね。ちょっと作れる武器がだんだんなくなってきて、前までは結構一つのモンスターの狩猟が終わるたびに武器がそれなりに作れていたりしたんですけど、結構だんだん作れる武器がまあ素材も必要になってきたりだとかして、なかなか手に入らなくなってきて、次何作ろうかっていうところが正直悩んでいるところですね。ちょっともしかしたらなので使う武器同じものを使うことになってしまうかもしれませんね。ちょっとそこはご了承ください。結構離れたんですけど食らってしまいましたね。全然クルペッコも全然呼ばないですね。さすがにロスフロギーなんて呼んでもあんなやつ呼んでもしょうがねえよっていう、そんな感じですかね。全然あれですね。クルペッコもその辺分かってるんでしょうかね。この辺の呼ぶモンスターの強さを。正直ミール城の時はめちゃめちゃ呼ばれて正直大変でしたよ。村クエでも落ちってしまうほど大変でした。まあクルペッコにやられるっていうよりかは、そんなことしてたらこうなりました。はい、先ほどは失礼いたしました。最近なんか必ず1回はやられるっていう非常に申し訳ない動画になってしまっているので、ちょっといけませんね。ちょっとやっぱり話してなんかできるだけこういろいろ話そうとするんですけど、そうやってると全然もう体力のこととか見ない状態で話してしまうのでいけませんね。これはいけませんね。ちょっと気を取り直して、またここ最近毎回気を取り直してやってるんですが、ちょっと反省しながらやっていきたいと思います。そうなんですよね。なんか雑になってますよね、戦いが。ちょっと余裕だなとか油断してるとやっぱり良くないですね。今のも良くないですね。なのでちょっともうちょっとうまくやっていきたいところですね。ひとまずちょっと邪魔なのでロスフロギーはとりあえず追っ払っておくようにします。
で、これが、彼が邪魔なんですよね。意外と。近寄ってきて。そう、こう近寄ってくるんで、邪魔なので、ちょっと、片付けておきましょう。よし。そしたら、まだ倒してないですかね。ちょっと、倒しておきましょう。よし。そしたら、気を取り直して、やっていきます。まあでも、そろそろ、弱ってくれるんではないでしょうか。では、やっていきましょう。あとは、まあ先ほどのいろいろ話していたんですが、ハチのこともそうなんですが、今後のクエストも、まあ、何をお見せしていこうかっていうのも結構悩んではいるところであります。まあいろいろなんか面白そうなのとかあるんですけど、あまりあれですかね、何体同時資料とかその辺はそこまでお見せしなくてもいいのかなとも思ったりですね。まあ面白そうなのというか、結構大変そうなやつを極力お見せしながら、まあ見せたことのないモンスターをやっていった方がいいかなとも考えています。はい、では寝てますね。まあもう気にせずさっと攻撃してやっていってしまいましょう。まあちょっと気をつけながらですね、弱ったとはいえ気をつけながらやっていきたいと思います。そうですね、先ほどの話のまた続きなんですが、まあ、基本的にできるだけモンスターはこう細かく網羅してやっていきたいなとは、お見せしていきたいとは思ってはいるので、できるだけまあそんなに皆さんが興味がないのかなというクエストも極力ですね、こうやってこう動画にしていきたいなとは思ってはいるんです。なのでまあちょっとそんなに興味ないなっていうのがあれば、まあ全然見ずにですね、気になったものを見てもらえればと思ってはいます。ただまあ作ってるこちらの趣旨としては、まあ極力ですね、まあ一つの、まあ、再生リストを一つのものというような作り方にしていきたいので、できるだけ単発っていうよりはある程度は流れに沿ってこう動画を作っていって、こうざーっと見ていっていただけるような作りにしたいかなとは思っています。なのでちょっともしかしたらあまり
興味のない回とかも増えてしまうかもしれないんですが、ここは見ずに興味のあるものだけ見ていただければと思います。はい、では終わりましたね。今日はまあなんとなくこれからの動画についてとかそういう回になってしまいました。でもまあいいかなと、そんな回もあってもいいかなと。どっちかというと説明しながら戦うのが難しかったので、今までは。なのでなかなか動画についてとか話すこともできなかったんですけど、いい機会だったかなと思います。ですのでまたちょっと余裕があった時は狩猟しながら雑談していけたらと思います。はい、報酬ですね。特に目立ったものはなさそうですね。そうですね、電気石はまああると嬉しいです。くちばしも手に入るとは思うんですけど、入らなかったですね。また必要な時に買っていきたいと思います。で、秘境探索で手に入れたお守りですね。やっぱりいいですね。ちょっと上位になるとお守りが。はい、では今回はクルペッコアシュ狩猟を行いました。また次、どんな装備を使うかだとか考えて、ちょっとその都度まあお店の仕方は変わっていくかと思うんですが、やっていきたいと思います。今回はまあ軽めにということで、ご視聴くださった方ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。